世界の体制と帝国の現状とに鑑み、上の措置をもって威力を吸収せんと欲し、ここに重量なる南自身に次ぐ一員は帝国政府をして米英四祖四国に対しその共同宣言を受諾する旨通告せしめたり、そもそも帝国市民の法寧を図り、万法共栄への楽しみを共にするは、構想構想の違反にして、真の権限を語るところ、先に米英二国に宣戦せるゆえんもまた、実に帝国の自尊と、昭和の安定と、